ゲルゲルマンガフロンティア第119回目収録がただいま終了いたしました。今回ご紹介しましたのはこちら、夕闇特攻隊、星蓮介先生の作品で、まあ幽霊を題材にした、この花岡隊長という女の子なんですけど、この方がもうヒーローに見えるようなあの活躍っぷりが、途中からね出てくるあの花岡無双が本当に見応えがあって、おすすめの作品となっております。そちらの魅力を今回こちら大特集いたしました。そしてですね、今回特別企画グーマンスコープ復活ということで、ゴーストトリックというゲームを3分間でプレゼンさせていただきました。そちらの方もぜひよろしくお願いいたします。それでは参りましょう。あなたも漫画を読みませんか？